はい、若いお二人の演奏を聴いていただきました。先ほども申し上げましたけれども、日本のこうした和太鼓はますますこれから海外でも演奏グループが増えていくかもしれません。まあ、確かに尺八にしても太鼓にしても歌がない、歌詞がないという国境がないわけです。どうしても日本の伝統音楽の中には歌がついているものが多いんです。これはやはり言葉の問題が起きますので、外国の方に馴染みにくい、あるいは本当の古典ですと歌詞が古文ですので、現代の私たち日本人にも歌詞の内容が分かりにくいということは確かに古典曲の場合にはございますが、こうした器楽の曲はますます国境を越えて皆さんに親しまれる、もう日本の音楽といえば尺八か太鼓かというふうになってしまうかもしれない、そんな気もいたします。ただまあそれ以外に三味線でありますとか琴でありますとか笛、日本の楽器はそれぞれ大変個性的な世界でございますので、現代の作品も次々と生まれているわけです。1曲目に聴いていただきました古典尺八とはまた雰囲気が違いまして、次に聴いていただきますのは現代の尺八曲です。石井由紀子さんの曲ですけれども、作曲の石井先生は音楽大学作曲ご専攻ですけれども、小さい頃からお琴が、そして西洋の楽器にも親しまれていたんだそうです。現代邦楽研究所の講座にもご指導にお見えになったこともございますけれども、今各地の邦楽アンサンブルの団体からいろいろな曲を移植されまして新曲を作っていらっしゃいます。今日これから演奏されます春秋と言うんでしょうか、春の憂いというタイトルです。まあ、春は、今日も大変いいお天気なんですけれども、ウイルス騒ぎがなければもっと楽しい春になるかもしれないんですけれども、残念ながら今年の日本はちょっといつもと様子が違うかもしれません。桜が満開の春というのは心が浮き立つんですが、またどこかいろいろな物思いにふけりたくなるような、そうした心持ち、古くから春秋という言葉があるんだそうです。そうしたタイトルにつきました曲です。尺八が4本並びます。違う長さのものも使われます。一番右側には長い尺八もございますし、それから一番左の山口さんは途中で尺八を持ち替えて違う長さのものを演奏いたします。管楽器ですので長さが長いほど低い音が出るわけですね。標準的な一尺八寸、その名の通り尺八だけではなくていろいろな音域の尺八もございます。そして、最初の古典曲と違いまして西洋風の和音を聴くこともございます。管楽器の和音、ちょうど今日はこの舞台の後ろには大きなパイプオルガンもございますけれども、まるでオルガンのようにこの尺八がハーモニーを出す、そうしたものもまた現代の尺八曲の魅力でもあるかと思います。それでは山口さん、仁さん、それから桜井翔さん、それから中島翔さん、この4名の方で石井由紀子作曲春秋です。Thank you.
ございます。